今日は疲れたし、もう寝るか。明日は犯行の予告日だ。何もなきゃいいがな。朝か。あ、おはよう、蘭姉ちゃん。おはよう、コナン君。よく眠れた？まあね。あれ、リサお姉ちゃんは？顔洗いに行ってるみたい。ちょっと、ついてってあげなくていいの？予告の日、今日だよ。え、でも、洗面所に行っただけだし。あの、リサちゃんは？え、ユミさんだっけ？どうしたの？あの、変な男の人が肛門のところに、もしやと思って。まさか。お父さん、何やってんのよ、こんなところで。何って、俺はお前たちが心配で。うちに帰ったんじゃなかったの？ゆうべは近くの宿屋に泊まったんだわい。そして、不審な人物でもいないかと、今朝からここらをパトロールしとるわけだ。うろうろしてるお父さんが一番不審だわよ。もう怒んなくてもいいじゃないか。一体何の騒ぎなわけ？なんだ、そうだったの。ごめんなさいね、ユミったら早とちりしちゃって。悪いのはお父さんよ。まったく恥ずかしいったら。でも、心配して来てくださったんでしょ？そんな言い方しちゃ悪いわ。どうだか、半分型覗きが目的じゃねえのか？ともかく、今日一日は私がぴったりついてるから、リサさんも心配しないでね。強いわ。さっきユミお姉ちゃんが知らせに来たとき、ずいぶん泡食ってたの誰だっけ？ちょっとコナン君。そうなの？やだ。入らないで。ダメだ。
なんで君がここにおるんだ。事件があるところ毛利ありですよ。めぐれ警部こそなんでこんなところに。管轄外じゃないですか。わしだってこんなところで殺人事件に関わるとは思わんかったわい。別の要件でこの近くの署まで来ていたんだ。そしたらこの件の報告が飛び込んできてな。たまたま本来の担当者が不在だったんで、わしが臨時に出動を買って出たってわけだ。いや、結果こうして私と出会ったわけですから、なんとも奇遇ですな。まあいい、これも何かの縁だ。ひとまず型通りの捜査を進めるから協力してくれ。承知いたしました。なんだ坊主は、子供がうろちょろしていい場所じゃないぞ。どうだ、鑑識の結果は。お、チャンス。死亡推定時刻は昨夜の8時から12時の間。死因はやはり背中の包丁のようです。詳しくは解剖の結果を待たないといけませんが。ああ、今のところはそれで十分だ。犯行時刻は8時から12時の間と。メモメモ。背中から包丁で一突き。この角度じゃ即死だな。被害者はパジャマを着てる。寝床を抜け出して夜中に図書室に来たのかな。何のために。寝床を抜け出して夜中に図書床の上に血だまりができてる。血の流れ方からしてここで刺されそのまま倒れたんだな。犯行現場はここに違いなさそうだ。クッションパネルの床板か。暖房が床下を通ってるんだな。他に目につくものはなさそうだな。坊主、警察の仕事を邪魔すると罪になるんだぞ。分かってるか？今のうちじゃないと現場を調べられないからな。外へ出るのは後にしよう。ワープロは今さら知ら。本の貸し出しはパソコンで完。あ、坊や、その辺踏み荒らさんでくれんか。文集か。特に。
本の貸し出し。現場には他に目ぼしいところはないな。コラコナン、勝手に現場に入っちゃいかん。あたた。ちっ、しゃあね、生徒たちに聞き込みでもするか。あ、おちびちゃん、図書室から追い出されたの？うん、お姉ちゃんは何やってるの？レイコって殺されたのよね。と思うけど。でしょうね。だって、あんなにいっぱい血が流れて。ナオミお姉ちゃん、もしかして死体見るの初めて？ん？うん、まあ。怖い？怖くなんかないわよ。この私を誰だと思ってんの？まったく、このナオミちゃんを現場に入れないなんて、日本の警察も見る目がないったら。そうだ、あんた現場見てたでしょ？ちょっと話聞かせてもらうわよ。いや、あの、僕何も見てないから。問答無用。発見だって、第一発見者はお姉ちゃんじゃないか。あ、そりゃそうね。確か昨日図書室に忘れ物しちゃって、それを朝一で取りに行ったんだっけ。ドアを開けた途端に目の前に玲子の死体でしょ。さすがにおったまげたわ。背中を包丁で一突きだって警察のおじさんが。なるほど、その包丁は私も見たわ。寮の食堂で使われてるやつだったわね。でも食堂なんか誰でも出入りできるから、犯人の特定には役立たないわね。夕べの8時から12時の間だって。8時から？それもっと限定できるわよ。犯行時刻は9時半以降のはずだわ。それはどうして？図書室は私たちが9時半まで使ってたからよ。レイコが図書室に来たのはそれ以降のはずね。図書室は9時半まで使われてた。犯行はその後ということか。僕？ご飯食べてすぐ寝たよ。証人は？ちょっと待ってよ、僕を疑ってるの？わかんないわよ。小さな子供が犯人だったっていう推理小説もあったしね。それこそただの推理オタクだよ。僕なんかより、ナオミお姉ちゃんはどうなのさ。私は文芸部の仕事で、さっきと一緒に図書室にこもってたわ。で、9時半ごろ部長が来て、もうお開きにしましょうって。部長って、真由美お姉ちゃん？そう。その後は部長の部屋行って、寝るまでだべってた。真由美お姉ちゃんの部屋、何時ごろまでいたの？夜中の1時ごろね。その後、別の部屋で寝たの。だから聞いてんのは私の方でしょ。この証言が本当なら完全なアリバイがある。本当ならな。
誰の仕業かはともかく、レイコが狙われる理由について何か心当たりはない？そんなのお姉ちゃんの方が詳しいんじゃないの？そりゃそっか。と言ってもレイコは普段から恨みを買うことの多い子だったからね。だろうな。殺したいほど恨んでたって子なら、まずこの3人ね。実は彼女、レイコに普段から脅されてたのよ。脅されてたってどうして？さすがの私もそこまではね。ただ何か弱みを握られてて、お金を譲られてたみたいなのよ。カンニングの件だな。さっきっておとなしそうに見えるけど、レイコに対する恨みは随分深そうだったわ。殺したいほど恨んでた。え、真由美お姉ちゃんが？実は彼女、レイコと男を取り合って負けたことがあるの。意外でしょ？でも私の敵じゃなかったってことはすでに証明されちゃったんだけどね。このことだったんだな。まあ単に恋敵に負けたってだけならともかく、ひどいのはその後なのよ。レイコのやつ、苦労して奪ったその男をあっさり捨てちゃったの。哀れなのはその彼氏、レイコにもてあそばれて失意のあまり蒸発しちゃったって。ひょっとしてどっかで自殺でも？そんな。部長がレイコのこと恨み骨髄だったとしてもおかしくないよね。殺したいほど恨んでたって子なら、まずこの3人ね。でも涼子お姉ちゃんって玲子お姉ちゃんと姉妹でしょ？実は玲子殺しの犯人、最右翼かもしれないわよ。幼い頃から比べられて、父親には疎まれて、多分レイコを一番恨んでる人間かもね。ともかく現状じゃ手がかりが少なすぎるわよね。もっと何か見つけないと。そうだね。まあここは警察に任せて。何言ってんの。このナオミちゃんの灰色の脳細胞が活動始めたのよ。見てらっしゃい。初めて死体を見てショック受けてるかと思ったけど、あの調子なら大丈夫か。